今からエーデルハイツの内見していきます。入りますと奥がお部屋です。こちらのお部屋のすごいところは奥のクローゼットが非常に広いところです。収納を見ていきましょう。こんな感じです。ちょっとすでに物が入ってるんですけども、こちら入居時にはもちろん片付けられていると思ってください。広いですよね。こちらに行きますと、お隣キッチンですね。一口コンロですね。上に棚がついているので収納便利です。こちら洗濯機置き場になります。その奥お手洗いですね。こちら小窓がついていますので換気が便利ですね。で、最後にお風呂になります。お風呂も窓付きなので換気ができます。お風呂にちょっとした鏡もついてあります。こちらの物件に興味ある方は、一人暮らし不動産までお願いします。